インプレッサの GC8 で、ハンドリングがおかしいよというふうなことで入庫しました。はい、調べてみたところ、はい、お願いします。わかりますかね。カコカコ動いてます。何が原因かと言いますと、ステアリングギアボックスについているタイロッドですね。タイロッドのボールジョイントにガタが出てしまっております。はい、ありがとう。